こんにちは、イシュプネベです。今日は何気なく空を映してますが、4月3日ですね、新年度始まって、今日、入社式っていうところも多いと思います。うちの息子も今日から社会人です。いやー、早いですね。子供が大きくなるのは。今日たまたまさっきですね、NHK で面白いテレビやってました。目指せオリンピアンという映画で、番組で、柔道の松本選手、オリンピックでメダリストですけれども、彼女が15歳の女の子の柔道練習生を、指導してました。本当に短いちょっとしたことで劇的にその子供たちが変わるっていうのを、テレビでやってたんですけれども、実はうちの息子が中学生の時空手やってまして、その時も、世界のチャンピオンに、教えてもらって、もう本当に短時間で劇的に、何かが変わるのを私が経験してます。本当の素晴らしい指導者っていうのは本当にそういうことなんだなっていうふうにつくづくとその時思いました。今日その松本選手の指導を見て、なんか野獣って言われてる松本選手ですけれども、本当になんか素敵な女性で、私はちょっと感動しちゃいました。やっぱりいいですね。一流の指導者、私も目指したいと思います。今日はこんなとこで失礼します。